こんにちは。この生命力あふれる波動に心が惹かれたあなたへ。今日この場所で出会えたのは、あなたが人生の新しいステージへ進む準備ができた素晴らしいサインです。少しだけご自身の人生を一本の木として想像してみていただけますか。あなたはこれまで一生懸命に根を張り、幹を伸ばし、枝葉を広げてきました。しかし心のどこかでこう感じてはいませんか。私の人生の木はなんだかこれ以上大きくならない気がする。たくさんの花を咲かせてきたけれど、なぜか豊かな果実が実らない。もしそう感じるならご安心ください。あなたの努力が足りなかったわけでは決してありません。ただあなたの木の成長を心から応援し、力強くサポートしてくれる偉大な存在のことにまだ気づいていなかっただけなのです。そのお方のご神明は九九の地の神、日本の神話に登場する木々の神様です。私たちの魂の成長とその結果として実る豊かさを太古の昔から静かに、そして力強く見守ってくださっている偉大な存在です。このヒーリングはその木の神様、九九の地の神の温かく無条件のエネルギーとあなたの魂を深くつなぐための神聖な時間。あなたの人生という木に太陽の光と恵みの雨を注ぎ、根っこからあなたの金運を健やかでたくましい大樹へと育てていきます。私の人生は小さな盆栽だと思い込んでいました。でも本当は大樹になる可能性を秘めていたんですね。これは実際にこのヒーリングで九九の地の神のエネルギーとつながり、ご自身の豊かさを見事に開花させた方々からの喜びの声です。千葉県にお住まいの52歳の女性の方、子育てが一段落し、これからの人生に何の楽しみも見出せずにいました。彼女はこのヒーリングを受け、提供された宇宙銀行カードの画像をお守りとして待ち受け画面に設定していました。すると不思議なことにベランダで小さなハーブを育ててみたくなったそうです。その小さな一歩が彼女の人生を大きく変えました。収穫したハーブで作ったお茶が友人の間で評判となり、やがて地元のマルシェに出店。今ではオリジナルのオーガニック製品を扱う人気のオンラインショップのオーナーとして生き生きとした毎日を送っています。小さな芽を育てる喜びがこんなに大きな豊かさにつながるなんてと彼女は微笑みます。彼らはただ自分の中に眠っていた成長する力を信じられるようになっただけなのです。ではなぜ木の神様とつながると金運が育っていくのでしょうか。その仕組みはとても自然の摂理にかなったものです。私たちの魂の中には誰しも豊かさの木という神聖な一本の木が植えられています。あなたの現在の経済状況はその木の健康状態をそのまま映し出したものなのです。もしあなたがお金のことで常に不安を感じているなら、それはあなたの木の根が弱っている証拠。大地にしっかりと根を張れていないため、少しの風でもぐらぐらと揺らいでしまいます。もしあなたが目先の利益ばかりを追いかけてすぐに結果が出ないと諦めてしまうなら、それはあなたの木の幹がまだ細い証拠。力強い幹がなければたくさんの枝葉を支えることはできません。もしあなたが新しい挑戦を恐れているなら、それはあなたの木の枝が伸び悩んでいる証拠。新しい枝を伸ばさなければ新しい太陽の光を受け取ることはできません。そして根が弱く幹が細く枝が伸びなければ、当然豊かさという果実は実らないのです。このヒーリングは木の神様、九九の地の神の無条件の育成のエネルギーとあなたをつなぎます。その神聖なエネルギーはあなたの豊かさの木にとって
最高の太陽の光となり、恵みの雨となり、豊かな土壌となります。あなたがただリラックスしてこのヒーリングを受けるだけで、あなたの木の根は深く力強く、大地に張り幹は多少の嵐にも揺るがないほど太くたくましくなり、枝は天に向かって自由に伸びやかに広がっていく。そしてその先には黄金色に輝くたくさんの果実が自然と実り始めるのです。この神聖なエネルギーを受け取るために、どうか3つの簡単な準備をお願いします。1つ目、もしあなたの周りに何か木でできた机や椅子、1本の鉛筆でも構いませんがあれば、そっとそれに触れてみてください。なければ心の中に1本の大きなたくましい木を思い浮かべるだけでも大丈夫です。木のぬくもりを感じます。2つ目、あなたの根となってくれたご家族やご先祖様、これまでの人生のすべての経験に心の中で静かに感謝をしてください。その感謝があなたの木をさらに力強くします。3つ目、コメント欄にこう宣言してください。私の豊かさの木を今日大きく育てます。これはあなたの魂と木の神様との共同作業の始まりを告げる大切な合言葉です。さあ、あなたの魂に眠る胎児の可能性を目覚めさせる準備はできましたか？それでは始めます。
疲れ様でした。ご自身の内側にどっしりとした大樹のような力強さを感じませんか？この目覚めたばかりの生命力のエネルギーをあなたの現実にしっかりと根付かせるために、ぜひコメント欄にこう書き込んでください。九九の地の神様、お導きをありがとうございますと。その感謝の言葉が神様とのつながりをさらに強固なものにします。ここまで動画を見てくださったあなたは、すでに人生が大きく変わる扉の前に立っています。宇宙は行動する準備ができた人にのみ無限の豊かさを与えてくれます。今、この瞬間に手を伸ばし、チャンスをつかめるかが重要です。私と一緒に宇宙銀行から無限の豊かさを引き出し、理想をすべて叶えたい。という方限定で、無料の宇宙共鳴鑑定を実施します。概要欄の一番上にある公式 LINE を友達追加するだけで、あなたの人生を変えるための第一歩を踏み出せます。今まで何も変わらなかった。どうせ私なんて、そんな風に諦めるのはもう終わりにしましょう。あなたの可能性を最大限に引き出すための鑑定です。そして、この鑑定にお越しいただいた方限定で、高次元のエネルギーを凝縮した宇宙銀行カードをプレゼントいたします。この特別なカードを手にした瞬間から、あなたの金運の流れは大きく変わり始めます。ぜひ、その奇跡をご自身で体感してみてください。それでは、次はあなたの番です。LINE でお待ちしていますね。